はい、皆さん、こんにちは。木戸です。前回は、そう、道を作って、で結局ね、もう本当村直前ぐらいまで、もう村に降りていくこの下り道ぐらいのところまで、道は引けたんだけど、ちょっとやっぱまだね、金が足りなくて、なので、ちょっと金を取りに、ネザーに行きましょう。久々のネザー。あ、ゴーレムも、村人もいる。ちょっと、あっちの世界にお帰りよ。村人も帰ってこれなくなってる。やっぱここにネザーゲートあんの、あんま良くないかもな。あ、そして、ここは俺の基地だったはずだが、俺の基地だったはずだが、破壊されている。マジか。あ、でもこっち降りたとこにも、こっち降りたとこも、なんか、あれ、俺の豚狩り基地ってこの辺に作ってなかったっけ？俺の豚狩り基地が。あれっていうか、上もね、上もなぜ粉砕されているのか。ここよ。ここは、あれ。ここは俺の住処だったはずでは。あれ、俺がぶっ壊したっけ？豚狩り基地がないとなると、やっぱ新たに作らないといけないかっていう気はするんだが、新たに作った方がいいか、ちょっと後ろからピグリンがストーカーしてくるの嫌なんですけど。でもこの辺豚さんいっぱいいるしな。あれか、ゴーレムとかもこっち来てたから、ガストにやられた説。ガストさんにバーンされた、みたいな。そういう可能性も、なきにしも、あらず的なことだろうか。わからん。ちょっと、降りていく方向で。いや、金があれば別に何でもいいんだけどさ。もっと危ない。ガストさんの声してるし、ちょっとこの辺嫌だな。この辺なんかあんまり落ち着かないね。ちょっとね、これはあれだね、ちょっとネザーゲート、ベイビー、そのネザーゲートをね、別の場所に移そう。おっ、ちょっとこいつはね、破壊しますかね。ここにネザーゲートを置いとくのは、いろいろと危険だ。
ちょっと場所を移して、どうすっかな、最上階、最上階とかでもいいかな。このさらに上ぐらいに、するかな。なんかいい感じの透過ブロックを、ガラスとかでもいいかな。ガラスでもいいのかわからんけど、ガラスでいいような気もする。ちょっとここにガラスルームをね、突然ですが、作ろうかなと。こういう感じでね。ガラスであることに特に深い意味はないんだけど、なんかとりあえず透過ブロックがいい。ね、金集めるとか言いながら、また全然関係ないことを始めてるっていう。いや、関係なくはないんだけど。関係なくはないんだが、ずれている感は否めない。これはまだね、上に伸びていく余地のある建物なんでまだ伸ばすかって感じだけど、とりあえず床を張って数が足りないし、まあ、下にも確かあったな。ちょっと下にもあったはずやから、それを取りに行こう。ここはもうないのね。くるりんくるりん。ガラスいっぱいある。ガラスめっちゃある。まあ、とりあえずこの天井部分というか床部分というか、それだけは敷いて、でネザーゲート設置するかな。よし、こんな感じで。で、今、火打ち石を持ってないから、ネザーゲートは、設置するのは、まあ、この辺に。
あれ あれちょっと高さ足りんな。この高さだね。はい。ただ問題はチャッカマンを持っていない。湯口石その辺に当たった。まあ、ガラスはちょっと上に置いとくかな。なんかよくわからんキノコとか持ってるけど。ちょっとこの辺のガラスは置いといて、ネザーゲート開通。あ、ちょっと松明は欲しい。ほんと上がったり下がったり、せわしないな。上り下りがめっちゃ忙しい。で、ちょ、石炭、ちょ、松明を取ってね。さあ、じゃあちょっと改めましてネザーへ行こう。やってきましたね。あれ？位置変わってない？位置変わってないな。マジか。じゃあやっぱ、豚狩り基地をちゃんと作った方がいいのかもしれない。丸いし。もう俺ほんとさっきから何やってんだろう。まあ、とりあえず、村人も救出してやりたい気はするんだけど、村人を救出してやるためのボート、それから基地を作るための丸石、あと、まあ、ホッパーなんかも欲しいっすね。ホッパー、もう、まあ、適当に同意なんか、あとトラップドアが欲しいんだが、トラップドアどっかなかったっけ。まあ、多分ね、この辺の建築資材家の辺にあったな。トラップドアもなんかいっぱいあった気がした。とりあえず朝を迎える。よし。で、まあ、これでやっと大丈夫なはず。一度
ネザーに行きます。こちらの村人さんが、ね、あのボートに乗っていただきたい。上がり基地を作りたいんだけど、その前にさっきの村人どこ行った？あ、豚狩り基地この辺がいいかな。この辺に適当にちょっと建築、ただあんまりな、あんまりネザーゲートのそばはよろしくない気もするんだけど、まあいいか。前この辺に作ってた覚えがあるから。いやでもやっぱもうちょっと広いところの方がいい。広いところ行こう。広いところ、広いところに、広いところに、四角い、これくらいかな。めっちゃ豚さん降ってきてんだけど、広さ的にはこれくらいで十分でしょう。豚さんめっちゃ落ちてってるよね。石足りる？ああ、言ってもギリ足りそうやね。まあこの辺を入り口としておきますかね。板材でとりあえず作業台は必要。作業台ちょっと明かりも、明かりも適当に置いといて、天井低いな。まあいいや。あ、豚さん入ってきちゃう。まあそう、まあまあいいけど。とりあえず扉が欲しいけど、鉄の扉が欲しいな。まあいいや。鉄の扉はまた後でということで。
こっち側。こっち側にね、ああ、そう。お帰りになられますか。どうぞどうぞ。トラップドア。こんな感じでね。ハーフブロックがいるんだっけ？ハーフブロックいらなかったっけ？とりあえずここに、ハーフブロックはいらんが、チェストはいったな。ちょっと久しぶりに作るから、おうちょっと。ここにチェストを置いて、豚さんは一体何がしたいのか。これはね、外側から回りまして、一回これ、ちょっとあんまこの辺火の海にしないでいただきたい。狙いがすごすぎる。トラップドア、こんな感じでね。あ、違う。トラップドアは、手前側につけたい。手前側につけるには、こうか。違う。こうか。こうか。あっ。わかった。こうだな。こうしてこうだ。OK。OK OK。ホッパーをもう一個設置したいかな。この辺の整地をこんな感じで、ここに豚さんたまるみたいな感じにしたいんだけど、ちょっと扉がね、扉が欲しいな。扉を取りに行くか。ガストの火の玉で焼けないような丈夫な扉が欲しいから、鉄の扉が、扉がまだ
の扉がない。鉄も足りてないのか？そうか。まあないもんはしゃあねえな。そうしましたら、とりあえず普通のドアでいっか。多分普通のドアでもいけるだろう。他に必要なものは多分ないんで、とりあえず豚を狩ろう。そう、本日は俺は豚が狩りたかったんだ。村人、あ、村人が、村人その船に、そうか、この船に乗ってくれ。やめて、こっちには来ないで。ああ、俺がこっちの世に来てしまった。ちょっとあの村人をね、あ、ラッキー、村人乗ってくれてる。いいぞいいぞ。よし、この村人にはちょっと平和な世界で生きてもらおう。開けてはならんところに穴を開けてしまった。白髪を取れた。村人はね、この足場は登ってこないはず。よし。これ時間的にもう終わらなあかんぐらいの時間やんな。もう終わらなあかんぐらいの時間だけど、あー、やばい、セーフ。これでね、またこんな感じで豚さんたちを飼っていきますと。この辺とかにも、これでちょっとお外を狙いやすくする感じで。いや、でも今近くに全然いない感じかね。近くにいないね。やっぱね、豚さん湧きやすい場所じゃないとあんま意味ないっていうのがね。ちょっと上に上がったらなんか多分まだいっぱいいるかな。上から降りてきてもらう。あ、ブブ言ってる。はい、いっぱい来るよ。逃げろ逃げろ。開けて入ってきた。ピグリン、そんなことすんの？
死んでしまったんだ。あのドア開けて入ってくるとかすんの、ピグリン。大丈夫かな、戻って大丈夫かな。すぐピグリンが切りかかってくるんじゃないかっていう。あ、ですよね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 。ちょっとあのピグリンをなんとかせなあかん。とりあえずな。やっぱ鉄のドアないとあかん？もしかして。ピグリンの生態をよく分かっていないんですが。よし。よし、とりあえず俺の装備は確保。怖いな。このこっち来てくれる？こっち側まで回ってきてもらうの大変だな。ちょっとこれは、効率的にあまりよろしくないとなると、やっぱりちょっとここはもうちょっと改装していく必要がありそうですね。だがしかし、もう今日時間がオーバーしてるのでここまでです。次回ちょっともうちょっとね、金を集めていこうと思います。ここまでお付き合いいただきましてありがとうございました。